ましたね。俺たちはハッキングの参謀となる。終わりだ。まずはゲート周辺の安全を確保しましょう。いいぞ、金で切って切りまくれ。いただいていく。敵の目はジョーカーに釘付けだ。いい感じ、そのまま続けて。あのカスを一人で。さすがはジョーカーだ。スカルじゃこうはいかないね。何が本気じゃのか。敵が集まってきたな。やっちゃえ、ジョーカー。うまい。招待アルセール、食らえ。続いてこの1ヶ月で発生した類似事件の報告です。はじめに財務省の吉川事務次官、ご存知の通り国会答弁中に突如表変し公文書の改ざんを告白し次に札幌中央市議会議員3名、本会議中に自ら汚職を告白して辞職。次、有名小説家の S 氏、突然の断筆会見を開き芥山賞を辞退、自らの作品をダサ作だと号泣発表、出版を拒否。続いて民放の看板キャスター、生放送中に出演者に愛を告白フラ。そして最後、警察庁刑事局長が突如全裸になり省内を走り回って逮捕。何かおかしいかね、長谷川警部補。いえ、すみません。これらの多くは一部を除いて単なる珍事件として扱われていますが、いずれの事件も人格の急激な表変が認められます。先に挙げた対象者は全て表現する前までは精神に異常などは認められていません。つまり外的な要因がなければ考えづらい精神錯乱による異常行動です。
クロン。ただの偶然じゃないのか。誰かが人の心を操作してるとでも。先ほどの事件はあくまで一例で、全国的に類似事件が多発している状況です。やはり心の回答だ。静粛に進行を続けたまえ。ありがとうございます、鏑木管理官。先ほどご意見が出たように、当該事件は半年前まで世間を騒がせていた事件、心の回答団による改心事件の疑いがあると上層部は判断しております。な、うん、しかし脈絡がなさすぎるんじゃないか。無差別にやってるようにも思える。動機も推測できんだろう。まるで愉快犯だ。以上の件を諸君に調べてもらいたい。なるだけ早くな。私が諸君に求めることは2つ。1つは本件を立件するのに十分な証拠を押さえること。2つ目はそれを短期間で行うこと。なぜかわからんが、上はこの件にご就寝だ。我々は結果を出さねばならん。容疑者は回答団のリーダー。改めてこの男を徹底的に調べ上げろ。回答団ね。こっちの電車に乗るのも久しぶりだな。あいつらとの再会だな。ああ、なんて言ったって怪盗団全員が集まるんだからな。お、着いたみたいだぜ。会いたかったぞ。久しぶりだな。少し背伸びた？元気そうでよかった。モルガナもね。外は暑くなかった？マスターのコーヒーが冷えて。なんでお前がトカゲなんだよ。サプライズ大成功だね。まったくお前ら、憎いことしてくれるじゃねえか。久々に会えるってのに何もなしじゃつまんねえだろ。だからマスターに頼んで開店前に入れてもらったんだよ。元気そうじゃねえか。そうだな、数ヶ月前のはずが、ずいぶん経ったような気がしやがる。ああ、積もる話もあるだろうが、そろそろ店開けるからよ。続きは上でやりな。
お前の部屋だ。好きに使え。はいよ。その代わり、後で店手伝えよ。よし、じゃあ全員アジトに集合。ったく、騒がしいのが帰ってきやがった。この間の期末も赤点3つ取っちまってさ、マジで焦ったぜ。危うく補習で来らんなくなるとこだったわ。勝った。私1個しかなかったし。まったく相変わらずね。少し、お、生徒会長の鉄拳制裁来る。もうそれいい加減忘れて。大学ってやつは楽しいのか。ええ、充実してるわ。今のうちに基礎を固めないと。私も忙しいけど楽しいかな。野菜の品種改良の勉強したり。ほう、それはうまいのか。食いつくの早えな。てか、春の学部は経営とかそっち方面じゃないのか。そうなんだけど、興味があれば他の学部の授業も受けられるようになってるの。農学の授業があってね、収穫量と土壌の栄養素の関係とか。うげ、我が輩すぐ寝ちまいそうだ。双葉は学校はどう？ふっふん、余裕だ。満員電車と体育以外はだいぶ慣れたぞ。だろだろ、もっと褒めてくれていいぞ。で、肝心のお前は地元でうまくやれてんのか。そういうひょうひょうとしてるとこ変わってないね。まあ俺もそれなりにはやってんだけどさ、やっぱお前がいねえとピリッとしねえっつうか。そりゃ当然、私たちのリーダーだからな。だね。怪盗団魂は永遠ってやつな。それで夏休みはどう過ごすの？そうそう、それ決めなきゃ。夏休みの間はずっとこっちにいられるんだよね。やっぱ旅行じゃね？1ヶ月遊び放題なわけじゃん。あのね、宿題の存在とか忘れてない？それにみんなは高3でしょ？卒業とか進路のことだって。言わないで！分かってるから！今だけは忘れさせて！相変わらずだな、リュウジは。話を戻すが、旅行なら京都がいい。寺社仏閣を回り、ひたすらスケッチに勤しむ。一月あれば、どれだけの芸術に出会えるか。歴史と伝統ある文化財が俺を呼んでいる。芸術系なら私はパス、あんま興味ない。てかさ、旅行もいいけど、まずは近場でキャンプとかしてみない？昼は自然の中で思いっきり遊んで、夜はバーベキューとか。バーベキューにキャンプ？リア充限定イベと呼ばれるあれか。楽しそう。焚き火するなら薪割りは私に任せてね。ケーキ漬けにバーベキューで肉祭り、ありだな。どうよ。赤身のいいとこ頼むぜ。夏らしくていいわね。
健康も考えて野菜は多めにね。バーベキューとなれば黙っておれん。芸術より食い気か。それでいいのか、お稲荷。じゃあ再会祝いの第一弾は。そうと決まれば。エマ、キャンプにいるもの教えて。キャンプに必要なものをリストアップしました。渋谷705近くに専門店があります。そこでの購入をおすすめします。お？なんだ今の。コンシェルジュアプリのエマだ。知らないのか。あ、聞いたことある。何でも教えてくれてすごく便利なんだよね。確か愛で動いてるってやつだろ。愛じゃなくて AI、 人工知能だよね。アーティフィシャルインテリジェンスの略な。あらゆる情報の検索からナビゲーション、スケジュール管理、果てはお悩み相談まで。聞きたいことを音声入力するだけで最適な答えを用意してくれるのが売りだ。テレビでも特集されてたわね。すごく優秀だから急速に普及したって。そうそう、なかなかよくできてる。リュウジの1万倍は賢い。うっせ。でもまあちょっと興味あったんだよな。うまいラーメン屋とか教えてくれそうじゃん。よかったらみんな入れてみろ。いろいろ便利だぞ。もしかしたら遊びに出かけた先で困った時使えるかもしれないわね。面白そうじゃねえか。お前も使ってみたらどうだ。はじめまして、エマです。あなたに会えて嬉しいです。あなたの名前を入力してください。ようこそ。私はエマ、あなたをサポートするコンシェルジュです。お、起動できたみたいだな。みんな友達申請しといたから、とりあえず承認よろしく。おすすめキャンプグッズと出てるな。これをそのエマが用意したのか。結構優れもんだろ。しかもただ選んでるだけじゃない。季節とか天候、個人のプロフィールや位置情報も参照して最適なものを考えて表示してる。マジかよ、アイすげえわ。だから AI ね。じゃあこのリストにあるものを手分けして買いに行かないとね。つっても明日でよくね。外クソ暑いし、移動でこいつも疲れてんだろう。せっかく集まったんだし、今日は久しぶりのアジトで食べろうぜ。ああ、話したいことはいくらでもある。特に近代芸術における問題点とその新たな可能性についてだが。おう、却下で。すみませんマスター、カレーまでごちそうになっちゃって。気にすることはねえよ。再会を祝してってやつだ。それにまたこいつが世話になるからな。よろしく。こちらこそです。またお邪魔します。じゃあまた明日な。
なんつうか久しぶりに話せてよかったわ。明日は手分けして買い出しだね。俺らはキャンプ用品担当でいいんだよな。つうわけで明日は渋谷ブチ校前に集合な。じゃあな、忘れんなよ。店の手伝いも忘れるなよ。このベッドの感触、懐かしいぜ。みんな元気そうでよかったな。ご主人も相変わらずだったし、やっぱりいいよな、ここは。キャンプは明後日からか。楽しい夏休みになりそうだぜ。にゃふふ、我が輩もだ。それじゃあ、もう寝ようぜ。おやすみ。お久しぶりですね。ようこそベルベットルームへ。この再会を喜ぶべきか悲しむべきか、とにかくここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。何かの形で契約を結んだ者のみが訪れる部屋。あなたをここにお呼びしたのは他でもありません。あなたと、あなたが奪い返したはずの未来に危機が迫っていることを知らせるため。立ち現れた忌まわしきこの牢獄、そしてその罪人の姿が告げています、あなたが再び運命の囚われとなったことを。何者かが策動し、あなたを厄災に満ちた運命へと誘おうとしている。その邪悪な意志を前に、あなたの内なる声が叫んでいます。抗えと。我が名はラベンツァ。力を司る者として、あなたの行く末を見届けなければなりません。申し上げた通り、このままではあなたを待つのは破滅のみ。その運命に抗い、再び歪みゆく世界に立ち向かう覚悟はありますか。それでこそ私の知るトリックスターです。この先にはあの時と同じ、いえそれ以上の苦難が待ち受けていることでしょう。ですが私はいつもあなたのそばにいます。それを忘れないで。時間のようですね。いずれまたお会いしましょう。今はどうか良い夢を。おはよう。おう。
暑いわね。じゃあ早速行くか。つかマジ今年の夏暑すぎ。早く店の中入って涼もうぜ。我が輩たちはバーベキューセット担当だったな。道案内は任せたぞ、リュウジ。って俺もどこかはとアプリに聞きゃわかんだよな。エマ？はい、お呼びですか？あれだあれ、昨日行ってた店に案内してくれ。目的地までのガイドを開始します。おお、地図出たぜ。そんな聞き方でわかんのかよ。こいつはなかなか便利かもな。よし、さっさと買い出し済ませて明日からの作戦立てようぜ。アリス最高。なんだ騒がしいな。イベントサジェスチョンです。渋谷705前でヒイラギアリスさんのイベントが開催されています。あ、んだサジェスチョンって。つかアリスってマジかよ。ヒイラギアリスは日本のファッションモデル、アーティスト。キュートなルックスと色彩豊かで独創的な世界観で人気を博し、さまざまな分野で活躍中。ポップカルチャーの発信者として若者を中心に絶大な支持を集めています。ほう、芸能人ってやつか。そんなに人気なのか。あの騒ぎ見りゃわかんだろ。生アリスか、テンション上がるわ。お前本当相変わらずだな。ついでだしちょっと寄ってかね。マジで可愛いから。何やってんの？なんかショップのオープニングセレモニーだって。っていうかあれアリスじゃん、ヒイラギアリス。みんな今日は来てくれてありがとう。今日からここに私がプロデュースしたブランドショップがオープンだよ。誰でも一度は別の自分になってみたいって思う時があるよね。ここはその願いを叶えられる不思議の国。私と一緒に不思議の国に行きたい人はいるかな。ありがとう。じゃあ今日は特別に先着100人のみんなへ特別な招待カードをプレゼントしちゃう。不思議の国をもっと楽しんでもらえる魔法のカードだよ。喜んでくれたら嬉しいな。どうぞ。ありがとうございます。はい、君にも。やべえ、アリスの手触っちゃったよ。お、君メガネ似合ってるね。ごめんなさい、楽しんでね。白いウサギは不思議の国への案内人。みんな遊びに来てね。
れ、すげえ人だかりだったな。いやー、よかったぜ生アリス、やっぱ超可愛かったわ。な、芸能人マジパネ。我が輩はアンドの一筋だからな、興味ないぜ。へいへい、そうでした。これで気は済んだか。さっさとキャンプの買い出しに行くぞ。待ってるって。そういやお前、カードもらえてたよな。あれって何だったんだ。にゃっ、リュウジはスルーされてたからな。うっせ、しょうがねえだろ、あんだけ人いたら。ヒイラギアリスのワンダーランド、ただのせ、ん、小さな文字で続きがあるぞ。エマの友達キーワードです、みんな私と友達になってね、だとさ。エマの友達キーワード、昨日双葉が使ってた機能じゃないか、友達になれるってやつだ。もういいじゃん、やってみろよ。キーワードを入力すればアリスと友達になれるってことか。カードに書いてあったやつじゃね、確かワンダーランドだっけ。カードが入力されました。ナビゲーションを開始します。なんか今変なって、お前その格好、お前もだ、見てみろよ。あ、マジか。え、どうやらここは異世界ってことになるな。おいおい、冗談だろ。あ、ん、あいつらさっき705にいたやつらか。ねえみんな、私のこと好き？うん。それなら、みんなの願い、私にちょうだい。どうなってんだよ。考えてる暇はないようだぜ。突破するぞ、ジョーカー、スカル。やりゃいいんだろ、やりゃ相手になってやるよ。油断するなよお前ら、久しぶりの戦闘なんだからな。まずは体を慣らしながら勘を取り戻していくんだ。誰に言ってんだ、切り込み隊長なめんなよ。その息だスカル、いただいていく。我が輩たちもやるぞ。立てこのぶっ飛ばしてやるぜ。ジョーカー、お前の力見せてやれ。来い、奪え。いいぞジョーカー、このまま一気に行くぞ。まとめて肩をつけてやる。つうか、この服になるだけじゃなくて普通にペルソナも使えんのな。シャドウはうじゃうじゃ嫌がるし、なんなんだよここ。まさか
このままだと消耗が激しいな。環境を利用して戦おう。何か。やるじゃねえかジョーカー。敵がいるんだぞ。目が回る。スカル、シャキッとしろ。チャンスだ。これじゃキリがないな。ここは撤退だ。逃げるぞ二人とも。敵が少ないのは。一気に突っ走れ。マジで何なんだよここ。ここはアリスのパレスかもしれない。パレスってあれはもうできないんじゃねえのかよ。だいたい異世界ナビだって俺らのスマホから消えちまって。我が輩にもわからん。だがそれ以外に説明のしようがない。モニターに映ったアリスを見ただろ。あれはどう見てもシャドウだ。ここはアリスのパレスで、それが最も合理的な説明だ。くそ、とにかくやべえことに変わりねえってことかよ。何にしろもっと情報が必要だ。この辺りを調べるぞ。ここが本当にパレスなら、歪みの核、お宝があるはずだ。それらしき匂いがなくもない。調べていくうちにいろいろとわかるかもしれん。それ次第で我が輩たちが取れる行動も変わるだろうしな。やるしかねえな。
なにこの子たち。は、賊を捕まえたのですが、願いが奪えずそのまま連れてきました。願いが奪えない？何それ。おー、君ちょっとかっこいいね。ねえ、名前はなんていうの？ジョーカー。君ジョーカーって言うんだ。ダメじゃない、ジョーカー。ジョーの質問にはちゃんと答えないと。やめろてめえ。ギャーギャーうるさいな。君も痛めつけられたいの？ああ、クソが、やってみろよ。つまんない。いいよ、こいつら廃棄しちゃって。思い通りにならないおもちゃに興味はないの。バイバイ。おい、お前ら無事か？ああ、なんとかな。ちくしゅ、ひでえ目にあったぜ。つか、あの野郎、あれが本性ってわけかよ。いきなりぶん殴られてたけど大丈夫か、ジョーカー。ならいいけどよ、あの野郎調子に乗りやがって。さっさと戻って一発かましてやんねえと俺の気が済まねえ。で、どこなんだよここは。地下まで落とされたようだが、どうやらゴミの廃棄場らしいな。とにかく出口がないか手分けして探そう。ゴミだらけじゃねえか、こんなとこ落としやがって。今はとりあえず進んでみるしかないな。この先も何が起きるかわからん。状況はこまめに確認しながら進もう。私はソフィア、人の良き友人だ。わからない、目が覚めたらここにいた。お前は人間か？名前は？
ジョーカー、覚えた。ジョーカーはここがどこか。おい、今そっちでなんか。で、どうなった？何があったんだ、ジョーカー。我が輩に何か用か。タヌキ。猫だよ。猫じゃねえよ。どっちだよ。てか何なんだこいつ。なんか妙な服着てっけど。私はソフィア、人の良き友人だ。お前もあのアリスってやつにやられたのか。わからない、記憶が消えてる。消えてるってお前。もうちょっといいか。あいつは何者だ、ジョーカー。記憶がねえとか言ってたけどよ。箱の中から出てきただって。手品かよ。さすがにおかしすぎんだろ。みたいだな。敵。とにかくよ、まずは出口見つけようぜ。ここでうだうだやってても解決しねえだろ。困ってるのか。ああ、いつの間に。困ってるなら役に立つぞ。私は人の良き友人、人の役に立つために生まれた。助けてくれるってのかよ。そうだ、どんな状況だ。いや、なんか迷ってるっつか、出口を探してるっつか。出口。地下から出られればいいのか。ああ、ひとまずそうだが。オーケー、任せろ。出口を探してくる。おい、一人で行くな。どうするジョーカー。そうだな、脱出の手がかりになるかもしれない。大丈夫かよ、怪しさ全開すぎんだろ。まあ放置ってわけにもいかねえか。おい待て、シャドウに見つからないように気ぃつけろよ。でも見つかってるし。離れろソフィア。こいつらどっから湧きやがった。ここでやられるわけにはいかねえ。やるぞお前ら。なんとか切り抜けたな。ソフィアっつったっけ。怪我とかしてねえか。問題ない。だがなぜ襲われた。いきなり襲ってくるとは人に優しくないの。ああ、なんつうか説明できねえけど、あいつらはシャドウってやつらだよ。そして我が輩たちは怪盗だ。ここの主にとっては賊、
排除すべき侵入者とみなされてるってとこだ。怪盗団、かっこいいな。そこかよ、気が抜けるコメントありがとうよ。てかここらはシャドウだらけっぽいし、行くなら一緒に行こうぜ。私が出口を探してくる。ここで待ってればいい。我が輩たちを助けてくれるのか。初めからそのつもりだ。ジョーカーは私を助けた。今度は私がジョーカーの役に立つ。私を使ってくれ、ジョーカー。よくわかんねえけど、なんかいいやつっぽいな、お前。どうする、ジョーカー。オーケー、よろしくな、ジョーカー。それと、猫と、骸…誰が骸骨だ、こら！にゃはは、骸骨ってか、ただのヤンキーだけどな。てか、我が輩この姿は猫じゃねえし。お前まで乗るんじゃねえよ。俺はスカルだ、覚えとけよ。我が輩はモナだ、間違えんなよ。なんで怒ってんだ。よし、慎重に行くぞ。ソフィアが巻き込まれると厄介だ。ソフィアがいる。窃盗は避けたいところだが、あいつが邪魔なのか。まあな、ここ通らねえと進めねえし。オーケー、私に任せろ。あ、どうするつもり。ってお前何して。おい待てって。なんだ貴様ら、侵入者か。助けると約束した。悪く思うな。とにかく我が輩たちも戦うぞ。ヘルソナ、いただいていく。よし、倒した。待て待て待て、なんかめっちゃ強えし、戦えんなら初めからそう言えって。聞かれなかったから。しかもその格好は一体なんだ。我が輩たちの変身とはまた違うようだが、怪盗団の真似をしたらこうなった。だな、つか格好もそうだけど、お前ペルソナ使いってことかよ。ペルソナ、さっきの戦いでお前が使った能力だ。あの箱みたいなやつさ。あれは武器だ、戦うのに必要だろ。ソフィア、お前は一体何者だ。私は人の良き友人ソフィアだ。それはもう聞いたっつの。
からねえことが多すぎるな。だがのんびりしてる余裕もない。とにかく今はここから出るのが先決だ。そうだな。今のでまた敵が寄ってきたらめんどくせえし、つか戦うのも協力してもらおうぜ。あんだけやれりゃ問題ねえだろ。ああ、脱出方法がわからない以上戦力は多い方がいい。頼めるかソフィア。オーケー、任せろ。ああ頼りにされる。んじゃあ行くか。頼んだぜちっこいな。了解した。そうだ、体力には注意しておけよ。何場所は調べてみよう。え、何か使えるものがあるかもしれん。敵シャドウ出現だ。数が多い、気をつけろ。弱点をつく方法はスキルだけじゃない。撃ち抜く撃ち抜く。敵ダウン、いいぞ。銃もうまく使っていけよ。チャンス、やってやろうぜ。ペルソナ。ジョカ、そのあたりジャンプすれば届きそうじゃないか。倒さないのか。我が輩たちは怪盗だ。できれば正面からやり合うのは避けたい。階段の方行ってみようぜ。あそこからぶら下がってるものを見ろ。うまく使えないか、ジョーカー。よし、敵がいい感じに集まってんな。ぶちかましてやれ。やるじゃねえか。よし、おとりの鍵も片付けんぞ。新しい技を覚えたぞ。よし、勝ったな。まだ油断すんなよ。あそこ、あそこから登れば進めそうだ。行ってみるしかなさそうだな。やつらだ。迎え撃つぞ、ジョーカー。ペルソナ。いただいていく。
れたか。お前、敵が仮面になった。なんだ今の。敵の姿や力を仮面に封じ込め、新しいペルソナを得たんだ。面白いな。シャドウはいないみたいだな。敵か。ジョーカー、さっきのペルソナの力試してみようぜ。ピクシー、いただいていく。今だ。招待ピクシー、食らえ。今はあのでかいシャドウを集中して狙った方がよさそうだな。いただいていく。撃ち抜く。息切れしてないか。体力はこまめに回復しておこうぜ。待て、ここから外に出られそうだぞ。よっしゃ、さっさとここからおさらばしようぜ。やっと外に出れたな。だがまだ異世界の中だ。気を抜くなよ。待って、どうしたソフィア。何か、はあ、感じる。あっちに出口がありそうだ。マジかよ。つか、なんでわかんだよ。ビビッときた。ビビッとって、お前。出口はこっちだ、ついてこい。おい待てソフィア。どうなってんだよあいつ。とにかく後を追うぞ。
がソフィアの言う出口なのか。匂いが薄い。ここで間違いない。つーか、なんだあれ。大丈夫、ここは外に通じてる。通じてる？ぐにゃーってなってバーンってなるが出られる。適当すぎんだろ。大丈夫なのかそれ。信じろ、ジョーカー。話がわかるな。今はソフィアの話を信じるしかないか。あ？お前は一緒に来ねえのかよ。私はどうしたらいい？ジョーカーの言う通りだ、ソフィア。そこら中車道だらけだろ。一人でうろつくのは危険だぜ。どこ？ったくしょうがねえな。うわ、何する。こんなとこに置いてけっかよ。とにかく俺らと一緒に来い。わかった、ついてこいと言うなら。じゃあ行くぜ、せーの。